チとカフェに来ました。OK。 今日もこんな感じの食事をとってるんですけど、そうです、ね、私たちみんな常にさ活動してる時はマジで卵とかしか食べないよね。そうケランナクロンゴバッキアンモクチン。コンギゴがコンギ。コンギがぼや空気。ヨニが空気食べる。ひどいな。むすましいよ。ちょっと単ましいよ。甘い。甘い。空気が甘いみたいな。甘いんだ。甘いね。すごいナイスファイト。ナイス。くんダイエット入って、おんちゃん먹고싶은거는チキン。いやあ、甘いものじゃない？甘いものはちょっといつも食べたいから。スユンね、私は、うん、もう全部食べたかったけど、うん、スユン진짜좋아요。食べ物好き。あれだ、パン、うん、パン、マモスパン。マモスパンない。マモスパンない。あ、そう。え今없어。진짜없어요。なぜですか？ちょ、日本でマモスパン見たことないけど。私持っていくから待ってね。待ってね。マジで美味しい。マンモスパンめっちゃ美味しいよね。ほんまに美味しい。チューニンよ。チーズな。うん。ティギン、ティギン。チーズボール。うん。チーズボール。チーズスティー。そういうの食べたい。もう絶対食べれないもの。絶対食べちゃダメなものが食べたい。そう、そうです。먹고도되는되는날때뭐배가배가없는거예요마먹고싶은데진짜조금만먹어도근데それがめっちゃ悔しい。スユニがマジで悔しい。スユニが말했었는데もう私悔しいってずっと言ってて、なんでって言ったらダイエットのせいで胃が小さくなっちゃったって。근데난난똑같던데윤경이가진짜너무신기해요。윤경뭐야？윤경이한번다이어트시작하면은아예안먹잖아요。아윤경그이거보스뭔가그사진한산뭐예쁜여자아맞아그거여기에아수지선배님윤경다이어트반범이여기에이게수지선배님인데너무예뻐가지고これずっと見てな뭔가なんか意識的に。すごい意識高いです、ユンギョ。本当に。두유만먹고요。うん、근데이거진짜안돼요。몸에안좋아。ダメダメ。그냥ダメダメ。하고싶었던말이뭐냐면절제력이。먹고싶은게있잖아요。절제력이진짜좋아요。그래서뭔가신기해。원래는아침에안먹고점심에샐러드먹고저녁에과일먹었었는데그게운동을했을때먹어야살이잘빠지는데최근에아팠었으니까운동을못했잖아요그래서이번에는더안먹고멤버들이말한것처럼막두유먹고디톡스하고해서다이어트했어요。진짜말할수가없어。진짜힘들어。진짜이건진짜먹고싶은거다먹으면서살뺀다는건진짜판타지예요。판타지에요。슬라임나요。우리그래도건강하게빼고있죠。이렇게안먹을땐영양제약먹으면서하고있어서비타민이랑단백질とか와絶対取りながら、まあ食べながら、そういう健康なものを食べながら、こんな感じでダイエットして。しています。ダイエット嫌い。嫌い。嫌いだけど大事じ、그래도重要じ、진짜。一番重要です。ダイエット진짜우리파트너だよね、파트너。ダイエット때문에힘들고마음이아프고。그래도ダイエット때문에행복하잖아。성공하면그러니까よろしくダイエットちゃん。ダイエットよろしく。やだ。すごいった。一番짝친구될거예요。ひどいわ。싫어。안녕。안녕。オッケー。10時21分。この豆乳が110キロカロリーで、この豆乳、この卵が、1つ 59.3 キロカロリーです。約2時になりました。二食目は、じゃーん。これは、干し芋。あー、お腹すいた。はい、これが韓国のコンビニで、まあ、普通に売ってる、
干し芋なんですけど、165キロカロリー全部で、今日の2食目は超お腹にたまるし消化にも良いのでよく食べます。今日の2食目は干し芋です。いただき、めっちゃお腹空いててやばい。さっきファンサインから終わって、今日は V ライブもあるので会社に来ました。おいしい。ここに書いてある、運動チョンフエドプダンオプシ、なんか看護広告みたいになってるけど全然広告じゃないですよ。なんか炭水化物を結構我慢するので、でもさ、これ炭水化物でも食べてもいいやつだから、干し芋すっごい助かってます。おいしい。これ一袋は一回に食べないんですけど、지금아이마약3時55分약3時55分ってないよね。 V ライブも終わったので、さっき朝食べた卵の半分食べます。あと今日って特別その歌番組とかじゃないじゃないですか、スケジュールが、なんで全然お腹空かないですね。全然こんな感じで、まあ歌番組がない日、踊らなくてもいい日ってそこまでないんですけど、踊らなくてもいいスケジュールって軽めに食事をしてます。じゃあいただきます。韓国のゆで卵めっちゃ美味しい。もう必須、ゆで卵必須です。ちっちゃい頃に卵アレルギーだったんですよ。でその卵の数値が上がっちゃって、食べ過ぎて卵だから、それ気をつけないといけないから、なるべくいろいろなものを食べながらダイエットする方がいいけど、そうにもいかないので、なんか1日3つまでって決めてます。卵は多かったんですよ。カムバック前の食事管理はどうやってやってますかとか多くて、今日出てきた食料ってほぼこの、まあ、この2つ、今日はこの2つだけど、まあこの他には、例えば朝果物を食べたり、リンゴね、リンゴを食べたり、踊る前にバナナを食べたり、サラダを食べたり、本当にシンプルです。なのでなんか皆さんに見せれるような動画になるか分からなかったんですけど、これがリアルですね。このゆで卵とか干し芋とか、主に食物繊維、タンパク質などを中心に、果物とか中心に私たちはとって、まあそのカムバックの準備期間プラス活動期間はそうやって過ごしてます。約3ヶ月か4ヶ月間その生活をして、体型管理をしています私たちは。これから運動をしに行くんですけど、その前に豆腐キムチいただきます。やっぱこういうお仕事をしている上で、朝昼夜食べれないので、1食目2食目3食目って言って、お腹が空いた時に食べるって感じです。
なんか朝昼夜って決めるのは自分的にすごくストレスで、なのでお腹が空いた時とか運動する前とかに取りますね、食事を。すごい辛いだろうなって思う方いるかもしれないけど、健康的なものをバランスよく食べているので辛くないですよ、そこまで。サムネイルの写真があると思うんですけど、こちらですね。はい、ピント。まあサムネイルで見てると思うんですけど、これ私です。これはまあ2016年2月ですね、18歳の時の私。まあここにあるのかな、こっちにあるのかな。はい、18歳だから今22歳なので4年前の自分です。4年前の自分がもう太ってますね、明らかに。笑うとこですよ。でもジュリが言いたいのは、さっき見せたこのサムネイルの写真との時も今もどっちもダイエットしているんですよ。いや、お前絶対してないだろって思いましたか？サムネイルのジュリー、サムネイルのジュリー、ダイエット絶対してないだろ、好きなもんばっか食べてただろうって思った方いると思うんですけど、してましたよ、ダイエットしてたんですけど、間違った方法でダイエットしているのがこのサムネイルのジュリちゃんで、まあ今韓国でデビューからずっと自分に合ったダイエットしてるので、で身長は一緒なんですけど10キロ以上違います。10キロ以上違う、10キロ痩せました、その18歳の時よりも。なのでその当時していたダイエットをまず話すと、今よりもこん、いや本当に嘘だと思うと思うけど、今よりも食べてないし、この時の方が。嘘話してるみたいな、嘘じゃないよ本当に。この当時はやっぱり暴飲暴食をしてたかもしれない、本当に長時間、例えば長時間食べずに過ごして、まあストレスが爆発して暴飲暴食をしていたとか、まあ、結局食べちゃってた。食べるものが本当に違ってましたね今と。なんか例えば今って食物繊維とかタンパク質とかそういう栄養素を注意して食べてるけど、昔はやっぱり暴飲暴食するってなったらお菓子とか食べちゃうじゃないですか、自分の好きなもの。なんでまあそういうのの積み重ねで今より10キロ太ってたし、でも今よりストレスもいっぱいで、とりあえずそういう過去があったっていう話なんですけど、まあ過去って言っても4年前なんで。やっぱり本当に世の中の女の子は通る道だと思うけど、めちゃくちゃ極端にダイエットしたり、やっぱ心も体も不健康になっちゃったらダメじゃないですか。で私も結構本当に大変だったので、ダイエットをこうやって韓国でデビューするまで、実際に自分がやった良かったことをだけこの動画で教えたいなって思います。暴飲暴食を したいってなった時の解決方法を説明します。私は整理してあって、自分の中で、でこれ結構勉強して私が得た知識なので結構いいと思うんですけど、まず1、じゃあ揚げ物を食べたい時はカリウム不足なんですよ、体が。なので揚げ物食べたいってどうしても食べたいってなった時はアボカドや納豆やバナナやリンゴを摂ると OK です。でしょっぱいものが食べたい時、そういう時はミネラルが足りていないので、ミネラル不足なので魚介類、ナッツ、豆腐や納豆、ここでも納豆が出てきましたね、すっごい食品、すごいいい食品なんですけど、まあこうで、パンが食べたい、どうしてもあるじゃないですか、なんか小麦粉食べたいみたいな、私もあるんですけど結構。とにかくパンが食べたいってなった時はタンパク質が足りてないので、赤身肉、卵、チーズを摂るといいと思います。まあ赤身肉、まあサラダチキンでもありですね、タンパク質なので。で、チョコレート、どうしても甘いものが食べたいってなった時にマグネシウム不足なので、サバ、クルミ、キノコ、ひじきを食べるといいです。だから私もチョコが食べたいってなった時はアーモンドを食べたりします。まあクルミじゃないんですけどね、アーモンドもいいと思います。暴飲暴食、食べたいものが出てきて、でその時って
自分の体の栄養が足りてない証拠なんですよね。だからまずはこういうもので埋めて、例えばだから私たちはこう1日に2回サラダを注文する時のトッピングに、揚げ物が食べたい時はアボカドをトッピングしたり、チョコが食べたい時はアーモンドをトッピングしたり、そういう風にサラダを作って注文します。体の言葉を聞くのが一番いいと思います。でこれ食べると結構落ち着くんですよ、精神的に。なので一回これをやってみてほしいです。これをやってからどうしてもやっぱり食べたい、やっぱ我慢できないなって時は食べちゃっていいと思います、運動すれば。はい、そして二つ目に自分が大事にしていることが睡眠。睡眠はまあ不規則な生活をしてるんですけど、私たちでもジュリーもなるべく寝る前に携帯いじらないようにしたり、睡眠の質は良くしようと心がけてます。で睡眠をやっぱり取らなくなると体重が落ちないですね。まず体重が落ちないのと、むくみます。むくむのとプラス自律神経が乱れると思います、私の経験上。なのでやっぱり睡眠の質を良くすること、なんか長時間寝れなくても寝れる時にの質を良くすることが一番いいと思います。それのために心がけてることが自分のルーティーンを作ることですね。で私のルーティーンが、体重、朝起きたら必ず体重計に乗ること、ストレッチをすること、白湯を飲むこと、温かいお水を飲むこと、これを韓国に来て、必ずやってます。朝に、自分の中の朝に。この言葉の意味は、例えば歌番組だと1時半、夜中の1時半に起きないといけなかったり、ミュージックビデオだと3時半に起きないといけなかったり、なので始めましたこのルーティンを。これをすると自分の体が朝だっていう風に認識するんですよ。ジュリが起きた、ジュリが起きたってなやばいでもいいか、始まりだよ、頑張るよっていうのを体が分かるように勉強させることが大事で、どんなに不規則な生活でも、どんなにストレスが溜まっても、どんなに睡眠不足でも、これがあれば自分のオンオフのスイッチっていうのができるので、自分のルーティーンを作ること、必ず朝やることとかを作ってあげると、自分の体がストレスをそこまで溜めなくなるんじゃないかなって私は思います。で白湯を飲むことも結構おすすめです、普通に。でその体重をなんで朝毎日測ってるかっていうと、その体重を測ることによって自分がどんな食べ物を食べたら、まあ、太るのかっていうのが把握できるようになります。でむくんじゃうのかも、むくんじゃう食材とかも把握できるようになるし、生理の時のストレスあるじゃないですか、生理の時にどれぐらい自分の体重に変動があるのかを把握しておくことで、なんでっていう、なんでいつもこんなに頑張ってご飯我慢してるのにっていう謎が一番ストレスじゃないですか。自分のことは分かっていないとストレスが結構多くなってしまうので、毎朝体重測るっていうのはおすすめです。最後運動です。運動はすごく大事ですね。やっぱりなんか口が寂しい時とかあるじゃないですか、なんか食べたい、そういう時にランニングすると収まります、食欲。なんかやっぱそういうかリフレッシュにもなるし、運動は。で私が基本やってるのが30分ランニングをした後に20分筋トレをしてるんですけど、有酸素運動と筋トレをしていますね。それがおすすめです。ジュリの経験上、思いっきりいっぱい運動した日の次の日、体重が増えてることがあって、めっちゃムカつくんですよ。でもそれはしょうがないです。筋肉、脂肪が筋肉になったら、まあ、そういう現象があるみたいで、その次の1回で、その体重増えたって日は運動しないんですよ。休む1回。まあ、歌番組があったら踊ることになるけど、自分のその個人的に有酸素とか筋トレをしない日を作って、その次の日痩せてます。ルーティーンを
の中にストレッチが入ってたじゃないですか。で終わった後ですね、筋肉を伸ばしたりしてあげないと結構体重が減らないです。なんかよくわかんないけど、その仕組みは、まあ運動を思いっきりハードにやるっていう日があってもいいと思うけど、必ずストレッチをしてください。ポイントです。私的にもう一つやってるのが、自分の一番ベストな体型の時に自分に似合うやつ一着持ってるんですけど、それを定期的に着て、なんか似合わないなみたいな、なんかムチムチしてきたなって、なんかそういうすぐ分かるんですよ。鏡見れば変わったなって思った時、減量しますね。そうすぐ自分の体型をキープするための服を持っといた方がいいって言ったんですけど、その服を着てちょっと紹介します。これ T シャツ、私がいつも体型管理やば見て、もう汚いんですけど、これは別に勝負服とかでもない、もう確認、体型の確認のためだけなんで、この餃子の皮みたいな、いや春巻きかみたいな T シャツ、小さい S、 もう S めっちゃちっちゃい。その会社でその衣装さんに、絶対アイドルは S かその下のサイズって言われて、練習生の時に、でめちゃくちゃダイエットして、この2つは基本ずっと持ってるし、結構定期的に履きます。これはスキニーですね、普通に。はい、来ました。こんな感じで、まあ自分の体型がよく見えるような感じの服を定期的に着て、でなんか二の腕とかお腹が出てるなとか、常にまあとにかくベストな体型の時の洋服、体が見える服を持っておくっていうのが体型キープするのに良い方法かなと思っています。まあ親に、体は、心は自分のものかもしれないけど体は借り物だよって教えられてたんですよ、ちっちゃい頃から。なのでその体は大切に しないといけないですね、人生が終わるまで。みんながストレスなく、そういう悩みとかも解決して、自分に合ったやり方でダイエットできればいいなって自分は思います。でダイエット最初大嫌いだって叫んだんですけど、実際やっぱり自分の自信につながるし、ダイエットに成功すれば、で自分が変わるきっかけでもあるから、嫌いだけど好きですね。私はアイドル最後の日までちゃんとダイエットと向き合って過ごしていきたいと思います。いいね、いいね、いいねって思う方いるかわかんないけどいいねとかコメント待ってます。チャンネル登録もよろしくね。ダイエット嫌いバイバイ、頑張ります。